こんにちは、スタッチです。今回は JAL のビジネスクラスに、マレーシア行きで乗っています。現在ちょっと離陸中です。では JAL のビジネスクラスのご搭乗ありがとうございます。ちょっとカットします。アナウンスが終わりました。じゃあ今から機能を説明していきたいと思います。まずこれテレビ、ここについているこういうスマホみたいなもので操作するやつです。テレビです。それで次に、この、テーブル、これを下げてこうします。こうしたらテーブルが出てきます。けどこれでは飲み物がこぼれてしまうので、こうしたら飲み物置く場所が出てきます。はい。次にこれヘッドホンもついています。ヘッドホンはここのヘッドホンをつける場所につけます。そしてここなんかちょっと金庫みたいですけど、ここに水が入っています。これで好きな時に飲めます。これで大体の機能は解説し終わったんですが、じゃあ次はお食事の時間です。はい、ちょっと今ね、メニューみたいなものがあったので、それ紹介していきたいと思います。まず和食、なんて読むかわからないけど、いろいろ入ってますね。おせちみたいなおせち、いちごとかたくさん入っているみたいです。はい。次に洋食はなんか2つ写真がね、オードブルでメインディッシュ2種類ご用意しています。どちらかをお選びください。すごいね。これすごい。ハンバーグかな。これはお肉です。あとはもう一つエビが乗っています。こっちもお肉あるね。はい。これもなんかすごいです。お好きな時にちょっとこれ見にくいんですけど、チーズセレクションと書いてあって、各種チーズの盛り合わせです。そしてJAL オリジナル麺、ちゃんぽん、うどん、そばがあるみたいです。そしてご到着前にこれはいなり寿司またはアイスクリームと書いてあります。アイスクリームにはハーゲンダッツもご用意してありますと書いてあります。すごいですね。じゃあ今から食事を食べていきたいと思います。はい、今離陸しました。ちょっと窓から様子を覗いてみましょう。見てください。すごい。ジェット機がすごく。はい、お昼ご飯です。お昼ご飯はこちらのステーキです。開けてみましょう。はい、じゃあドン。すごいですね。ステーキがすごい。そしてこれが、ステーキに、つけるバターです。ちょっとなんか
逆光みたいなんでおかしくなってますけど、これ美味しそうです。すっごいなんかこうしたら青とか緑とかに見えるんだけど、なんでかな。はい、じゃあ今から食べていきます。食べ終わりました。おちそうさま。もなく到着します。ちょっとね、これマレーシアのね画面です。クアラルンプールにもうすぐで着きます。ちょっとこれ見てください。ちょっと待ってくださいね。これです。これちょっと分かりにくいけど、だいぶ近くなってます。あとね、これで見るとね、あと3分で着きます。あと3分で着きます。さすがマレーシア。25度25度です。で25度。うわちょっとなんて、おかしくね。うわ近い、やばい。じゃあちょっと降りた時にまた動画を撮ります。今飛行機から出たとこです。はい、じゃあちょっとここからはもうまたカットでいいかな。はい、じゃあホテルに着きましたんで、ちょっともう今日でこの動画は終わります。バイバイ。ホテルの中です。なんかバンドみたいなのついてます。